チャットとかはなしにしたいと思います。ありがとう。じゃあ始めます。質問なければ始めます。まあ、リア教な人だけはメモった方がいいかもね。役職をお選びください。スムラでやったとか、リア教だけはさすがにゲームになんない。余っているミスリードは別に、ランダムで振り分けられます。その時には買っとくるけど、ってぐらいのもんで、しょうがないじゃんっていう別に分類だけど、嵐はもうダメだね、リア教は。ゲームを崩壊させるやつだから。人狼に気をつけてください。これはメモった方がいいね、名前とそのリア教くれだけは。スムラの役語りとか。夜が明けました。昨夜は誰も死にませんでした。発言ターンに入ります。9番のプレイヤーが発言します。はい、お願いします。まあ発言の内容は皆さん自由にしていいんですけども、なんだろうな、ルールまず守ること、で、あとは発言の内容で、まあ場面にもよるんですけども、変な人を釣りたいと思ってます。あとは、霊能者はね、使用する方は、9番の1で出るようにね、9番の1で。9番の1で霊能者は一気に出ること。これをこの村の小勢としますんで、破ってくるやつのことちゃんと人外で見るように。お願いします。1番のプレイヤーが発言します。だいぶ9番さんに関しては発言詰まってたのと、まあ自分がルールじゃないんで自由にやらせてもいいんじゃないかなと思うけどね。占いが、一周目に出なかったら私は新規郎かなと思ってますね。はい。それだけ言っておきます。濁るんで、俺の発言を伸ばさせてほしいし、霊能もできれば、初日に一周目で出てほしいですね。非霊能、非占いを指しますね。盤面なんてどうでもいいんで、発言でしっかり精査していきたいなと思ってますけどね。はい。それが私の進行論ですね。それぐらいですね。9番に関しては、変な人釣りたい。まあ、発言が変な人釣りたいってことだと思うんだけど、初日についてはそれでいいのかなと思ってるけどね。二日目以降は占い結果と、まあ発言のおかしさ。占い結果プラス変な人っていうことかい ?9 番さん。それでいいのかなっていうのは思ってるけどね。はい。まあ9番については2周目したいかなと思ってるんで、しっかりと発言聞いていきたいと思います。よろしく。2番のプレイヤーが発言します。え、すごく面白いね。9番の提案っていうのは、別に、なんていうのかな。ムラリは結構あったりもするとは思うんだよ。うん。ないわけではないと思う。でも一番は、まあ、なんつうの、まあ、そういうことはしずにやりましょう。まあ、その気持ちもわからんでもない。うん。だから面白いんだよね。うん。どっちも村のためを思って行ってる行動なのか、うん。ね、もしくは、なんつうのかな、狼にディガーって言ってる言葉なのかっていうのが、ね。まあ、若干一番さんの方が、ちょっと狼の方にディガーあるような感じが、しなくもないけどね。別に9番さんのところで霊能がバッて出て、ね。二人出たらローラーしてもいいし、一人だったら確定。別にそんなことはないと思うけど。まあでも1番さんが言うように、まあ好きにすればいいかな。3番のプレイヤーが発言します。占い師です。6番さんランダムしろ。発行お願いします。霊能者に関しては2周目の9番さんの位置で出てきてもらいたいというところでございます。騎士に関しての動きは、まあ、盤面次第で任せるという形でございます。まあ、盤面を見ないと何とも言わないんですけど、というところでございます。まあ、前の人の印象に触れていただきたいと思っております。はい。912ときまして、9番さんが変な人を釣りたい。まあ、わからなくはないんですけど、9番さんが霊能者の動き。役の動きにちょっとついて触れるっていうのは、
あまり村の人してもらいたくないと思っております。まあ、キューバさんが霊能で使用した場合、私は、偽で目で見たいなと思っております。ということでございます。まあ、一番さんも、なんだっけ、占い師の話。まあ、時間はないので頑張ります。4番のプレイヤーが発言します。はい、お願いします。占い師です。7番に乱しろ。7番に乱しろ。把握お願いします。太鼓の3番さんに関しては、現状人狼と言ってます。まだ、色落ちがないので、狂人なのか、人狼なのかというところで、まあ一応人狼マークつけときますけども、9に関して、まあ自分から、例えば9番さんがもし狼だった場合って、人狼だった場合ね。で、霊能者は自分のところでドンっていうのは、自分を結構首絞めることかなと思っているから、あって、今日か村かなって私は思っているかな。例えば今日だったら、人狼さんが例えば占い師で出ていって、その盤面上を見やすくして、霊能、一瞬の時で盤面が見やすくなるからね。まあ、それか村かなって私は思っているかな。で、1に関してのフェイトの、9に対してのそのヘイトの見方っていうのは、真っ当ではあるが、グレイズ今、の中では2番さんかな。一番フェイトを買いたくない発言だった2番さんかなって思っている。はい。場面それ次第、騎士は伏せといて。5番のプレイヤーが発言します。はい。占い師に2人出ましたね。3番さん、4番さんで。把握です。で、まあ、9、1、2の発言に皆さん議論していますね。で、僕は9番さんの9番の位置で、霊能師ドンっていうのは、まあ、ちょっと、狂人に一緒に、まあ、狂人に出ろよみたいな雰囲気があるかなっていう風に感じちゃいました。まあ、感じたぐらいですね。で、2番さんはでも9番さんの印象いいって言ったんで、まあ、どっちとも取れないかなっていう風に思います。で、1番さんは、なんて言ったっけな。なんて言ったっけ。1番さんは、まあ、9番さんの変な人に対する意見には賛成だけど、僕もそれは賛成です。で、賛成だけど、やばい、なんて言ったっけな。まあ、とにかく、まあ、若干僕が怪しいなって思うのは9番さんかなっていうふうに思います。まあ、2周目、全然1番目の位置なんで2周目聞いて考えます。よろしくお願いします。6番のプレイヤーが発言します。NNK です。お願いします。村人陣営でした。3、4番さんが占い師、占い師もろもろ把握です。まあ、どうだろうな。9、1番さんに関しては、まあ、信仰論の違いかなっていう感じでお互い叩き合ってる印象はないんだけれども、気になるのは2、5番さんだね。2、5番さんかなと思っていて、5番さんって結局9番さんのなんかの意見には賛成、9番さんのあの変な意見には賛成だけど、一番気になる位置は9番ってなんかどっちなのっていう感じでふわふわして、ありがとうございます。ふわふわしてる感じだったし、2番さんに関しても、1番さんの進行論が、それは狼リガールがあるから1番の方が気になるって言ってたけど、なんかどうなのかなって、それで結構叩くのは不当かなと思ってる、本当に。それぞれの進行論だから。7番のプレイヤーが発言します。9番とかは変な人釣りたいとかって、1番は初日に出てくれっていうのは将来ないでしょ。で、6番述べたように、2番と5番って結局2番が1番、5番が9番をまあ、叩いてるっていう感じなんだけど、本人の中で理由があるのかもしれないけど、それが伝わんないのでピンとこないっていうか、あ、2番の理由はあるんだけど、1番が人外のような発言をしてるっていうのが、なんかよくわからないんだけど、初日に占い出てくれば人外、ような発言、どっちとも取れるような発言だと思うけど、どっちでも言えると思うけど、5番だとその、明確な理由がないからな、まあ6番みたいな怪しむ人が出てくるっていうか、なん?っていう感じの人が出てくるってことなんでしょ?なのでまあ9、1、2、5ってのは2周目の位置なんでしょ?2周目のグレー精査して、まあ黒いと思った人に入れるしかないんじゃないですか。以上です。8番のプレイヤーが発言します。お願いします。占い師6番さん乱しろ。6番乱しろ。お願いします。太鼓の3番さん4番さんの、内訳っていうのは正直あんまり分かっていません。はい。フィーリングで言うと3番狂人4番狼っぽいかなとは思ってるけども、じゃあ、そうだった時に4番とどこがつながってるのかっていうのがいまいちピンとこないかな。
ただ、仮に4番狼だとしたら、4番のその9への考察が結構浅すぎる。9がその位置で、霊能が出てきたら自分の首を絞める行為だから、9番っていうのはあって標準かなって言ってることから、4番が狼だったとき、唯一見えるラインとしては今のところ9番かなって思ってる。はい。3番が狼塾のときは、ちょっと相方が見えないですね。今の直近の7番に関して、どうだろうね。仮に、4、7ロールで3番強靭であった場合、4が出てくるメリットがないから、7は無駄なのかな。9番のプレイヤーが発言します。はい。ということで、3番と5番が意味不明で、2番さんが1番と9番を比較したとき、1番のことをローメにあるっていう発言をしたのは、9番に反感買おうとしている人物で攻撃的だからだと思いますよ。だから、でも2番と1番の位置っていうのは別におかしい位置じゃなくて2周目の位置だと思ってるし、2番が思ってること言ったのと1番が思ってること言っただけだから、別にお互いに人外要素ないけど、5番さん何ですか？なんか辛いことでもあったんですかね？相談聞きましょうか？9番の人外要素なくて9番の意見がわかるのにもかかわらず9番が人外地で釣り地ってどういう意味でしょうか？僕が霊能を持っているから別に他のやつが霊能使用してこようか関係ないし、仮に霊能3使用盤面とかになったら釣り切ったらあと1人外占い師が見つけるだけの1、3番面とかできる可能性があるんですよ。何の文句があるんでしょうか、5番さん。ありえないですね。で、3番さんの動き的には若干の強靭かなと思ってるかな。9番の人外目とかいろいろ言ってたし、9番が仮に霊能で出たら釣るとか言ってたけど、君霊能使用、9番の意見に乗っ取れない人物なんだったら、9番の意見に反直する人物なんだったら、3番って1周目から出るべきなんじゃない？君は9番の意見に乗っかって、君目線の人外の意見に乗っかってるってことだよね。はい。意味不明なんで3番釣れますよね。で、4番と8番統一で5番占った方がいいと思うし、5番が騎士とか持ってるんだったら出た方がいいと思ってる。この村で一番意味不明なやつ、かわいそうなぐらいに相談乗ってあげたい人物は5番ですね。はい。ロライクするんだったら3番から釣って、以上。1番のプレイヤーが発言します。そうっすね。まあ今日は3番さんから釣りますね。割かし9、1、2の発言って特徴がある話の中で、3番に関してはグレー精査しっかりしてくださいって言って、あなたが1番グレー精査が足りなかったかなと思ってて。まあ、占いの4、8の精査を最終的にするので、色がつかないんだったら、しっかり精査した上で9も釣るかもしれないけども、ただ9の方が圧倒的に真に見えているっていう状況ですね。うん、5番についても9が白いって言ったり、3って言ったり、微妙なところだし、8番が言ってた通り、4番の9番の触れ方は若干気持ち悪いのかなっていうふうには思ってますけどね。はい、4、9ローローもなくはないっていう目線を今のところは持ってますけど、ただ9が圧倒的に真に見えている状態。はい。6が隠し色でいいんだよね。で、7番に関しても、3が7に白を出している状態で、8番に関しては、4、7はないと言ってるけども、あえて出てくることも考えられるけども、7番の発言から、そんなに怪しい要素は取ってないですね。それ以上に5が怪しくて、2番に関してはどっちつかずっていうところだったかな。はい。まあ、霊能で出ちゃったから盤面違うけども、5番が最初に話をしていたときに、5の、9の精査もう一回聞きたいなと思ってメモはしてたんだけど、まあ、霊能で出たからまた話ちょっと別かなと思ってるけど、はい、回しますね。2番のプレイヤーが発言します。基本から言うと、僕は狼は5、8なんじゃないかなって思ってるんだよね。うん。まあ、なぜかっていうと、まあ、3も4も2番を釣りたいって言ってたじゃん。で、6も7も、5と2がおかしいみたいな発言をしてたわけじゃん。で、2と5にヘイトが結構来てた盤面で8番が出てきたんだよね。うん。ね。で、占い3仕様にしたから、まあ、占いのローラが始まるじゃん。うん。だから僕は5が狼の可能性があるんじゃないかなっていうふうに感じてる。で、なんだ。霊能に関して言えば、9番さんが真の霊能なんじゃないかなって。9も1も、結果さ、村の、なんつうの、理になるって思って発言してたんだよね。一周目の発言って。でも、どっちも考え方がさ、全然違うんだけど、うん、まあ、結果ね、9番さんが霊能で、3番さんがスラしたってこと考えたら、まあ、3番さん強靭なんじゃねえかなって普通に思っちゃうからね。うん、だから俺は、
そうだね。こう、波長神なんじゃないかなとは思ってる。3番が最後2番釣りたいって言って、4番が2番釣りたいって言ったから、ね、4は結構新名あるんじゃねえかなと思うんだよね。かなぁ。まあ、とりあえず今日は3番に投票しようかなと思ってる。3番のプレイヤーが発言します。よろしくお願いします。今日は9番さんぜひ立ちてもらいたいと思っております。9番さんレバー足だったらすぐ出てくるべきじゃないかなと思ってたんですけどね。まあなんか、占い師にして、なんか、西洋とか平和村を狙って出てくればよかったんじゃないかなと思っちゃってます。うん。9番さんちょっと今日釣っていただきたいと思っております。まあ、1番さんが把握漏れしてるんですけど、6番さんは隠し色じゃないです。片白です。で、私、狼がですね、8番さんが狼なんじゃないかなと思っちゃってます。うん。うん。3CO にして真の4番さんを釣りに来させてた8番さん、狼、68なんじゃないかなと思っちゃってますけどね。うん。これ、クロースランナーした方が全然いいんじゃないかなと思ってます。はい。うん。まあ、9はね、ハバーかね。まあ、9番さん強靭で見てますけどね。あんな感じにならないからね。俺ぐらいなもんだろ、うん、無理くり全人外作る人しか。狼ってもういない人ぐらいしか。今日もしますね。どうしても絶対9番さんって。なんかリアリ教がいる可能性が高いんだよね。さっきもしゃべった。3いきます、結果。3番さんは、自分で最初1週目の時点で占い使用して6に白出してるんだよね。そこにかぶせてきた8が6に白出しているんだったら、クロス占いは何もないかなと思っていて、わざわざ、3番さんが、すらする前の話で、占い師として6に白出していて、8が被せてきているんだったら、私の以前、8がローだった場合ね、8がローだった場合っていうのはわざわざ、相方の6番に囲う必要はないと思っている。だから、そのクロス占いという提案がちょっとおかしいかなと思っているかな。うん。そこでもうがっくり締め落ちてるかな。と思うし、占い、9番の発言から、3番が、霊のドンっていう話とかからず、それに反しても来なかったところから、ご主人が出てきて、ご主人が出てきて、自分は霊すら釣られた狂人かなと思ってるよ。新規進行したいぐらい。うん。ただ、レオラするってなると全然飲みます。うん。で、2、1番目だけど、騎士は出る出ない。もう騎士に任せる、私そこ。1周目捨てといてって言ったけど、もう2周目の骨に関して私もう触れないから。ただ、乗っ取りのことも考えてってところかな。まあいいわ。伏せといてもいいわ。レイノさんが来る、ジノさんが来る落ちかもしれんしね。ってところかな。なんで今日は3から行きます。3行って私は5か2、どちらかを悩ます。2に関して私は一番最も黒い2番って言ってるにもかかわらず、私の方を新目で見るんだと思ってるかな。なんかちょっと臭いな。以上。5番のプレイヤーが発言します。はい、5番です。すみません、1周目結構誤解も発言をしておりました。9番さんを俺はシンって言ったのは、なんか変な、シンじゃない、印象いいって言った発言っていうのは、変な人がいたら釣るっていうとこだけ言って、で、それ以外の霊能のことについては印象悪いなって言いました。すみません、なんか、どっちの印象、どっちともつかないこと言って。で、皆さん3番さん釣っちゃうんですね。3番さん別に動きとしてはそんなおかしくはないかなっていうふうに思うんですけど、まあ、9番さんが言ってた3番さんがドンって出るのに反対しているならなぜここで出ない、1周目出ないっていうんですけど、まあ、9番さんは占い師として出て、まあ、すらしたかったのかなっていうふうに考えたんで、まあ、そこはすらしたかったんだなっていうふうに思って、あまり黒か見ておりませんでした。で、4番さんが、なんか、3番さんが、なんて言ったっけな。あ、そう、8番さんが、6番さんに会ったのがなんかおかしいみたいな、ちょっとすいません。あそこ、よくわかんなかったっす。で、そうですね。9-3で、正直見れないけど、まあ、9-3ロラでいいと思います、ここは。なんで、結局、まあ、3番からでもいいんじゃないかなっていう。すいません、本当どっちともつかずですね、僕は。まあ、ロラするんだったら9-3で3でもいいと思います。ロラするんだったらね。でもしないんだったら、ちゃんと考えてほしいなっていうふうに思います。で、6番さんは隠し色じゃないです。はい。で、3番さんの8-6ラインも、もう納得できました、一応。はい。6番のプレイヤーが発言します。NNKです。お願いします。
まあ今日結論から言えば3番さんからいきます。はい。でも言いたいことは全部4番さんが言ってくれたんだけれども、本当に3番さんにわざわざ私囲まれてんのに、86ローローだったらわざわざまた6番8番さん出る必要あるのかっていうところだよね、感じですね。はい。でなんかそれになんか5番さんが今3番さんの86の目線も別におかしくなかったって言ってたけれども、これは普通に分かってないのか人外なのかちょっと分からなくて、5番さんっていうのはどのみち SG1 に入るなと思っているなって感じですね。まあ、レノーはでも私はロラはしたいかなと思っている、怖いからね。9番さんがまあ死んでは見ているんだが、結局なんだろう、怖いからロラはしたいと思っていますって感じですね。ありがとうございます、誰か。48の占い師に関しては、どうなんだろうな。4番さんの発言っていうのは、なんか自分と視点が一緒だったから、結構印象はいいけど、ドラじゃなくて、急進進行でいきたいって言ってたのは、若干怖い思考だなと思っている。まあ、8番さんに関しては、もうちょっと、もう一回発言聞けるので、まあ、48の精査はつけていきたいなと思っている。まあ、安直に言えば3号ローローとかありえるかなって感じですかね。でも3番さんは強靭だよねってなると、やっぱり占い師に7番のプレイヤーが発言します。はい、そうですね。うん、3番って、え、うん、あれ、ああ、スラしてるのか。でも順番的には、チャットの順番的には3番の方が早くて、9番が後から打ってるって感じなんだ。チャットのタイミングも完璧には見えないけど、ああ、逆だったらやばいけどね。だけど、まあ、スラしたからしょうがないんじゃない？で、ロラしたらいいんじゃないですか。まあ、スラって迷惑行為で、やるプレイじゃないんだよね。だって人、3番に言いたいけど、他のプレイヤーからして、占いかと思って精査してる時間ってマジで無駄になるんだけど、あと、22番目だったら黙って出てくればいいじゃん。1周目か2周目に黙って。占い語る必要がないって。他の人に精査を濁らせることになるから、やらなくていいんだって。恐れてはダメなんだって、22番目を。ロラされることから逃げてはいけないんだって。何もしなきゃいいんだよ。で、22番目作ってロラされたら仕事って終わっの最高にいい仕事してんだよ。勘違いしてんだ、多くのプレイヤー、ボロ雑巾だって。レースラなんてして一角させるやつこそ本当に無能の極みだからよ。そいつこそ本当にボロ雑巾で釣りたいくらい、レベル的に。22番目でね、最高が出てきてロラされる？いいじゃん。最高にいい仕事してんじゃん。野球の2番バッターって知ってる？ホームラン打つ2番バッターってマジでいらんから。繋ぐんだよ。以上。8番のプレイヤーが発言します。はい、お願いします。俺は9から行きたいかなって思ってますね。はい、俺は9から行きたいと思ってます。仮に、4番狼だと思ってるけど、仮に3級が進路だった場合、3番の相方1がほぼほぼいないと思ってるんですよね。なおかつ、3番がレースラする行為って、強靭ではあるかもしれないけど、狼足りえないと思ってるので、盤面的にね、はい、9番から行かせてください。結局、霊能って追撃られるもんだと思ってるから。4番狼起点の相方位置っていうのは、どうなんかな。ごめんね、さっき把握漏れしてるんだけども、3番が、6白打って、4番が7白か。なるほど。だったら、盤面的には白いと思ってるけど、ちょっと発言が濁ってるな。わからんくなってる。グレーで気になってんのは、正直、気になってるというよりかは、結構俺は盤面精査、4番を、対抗狼塾の場合の、相方精査をする場合、2番っていうのは繋がりえないと思ってるんですよね。はい。2番が4-2ローローとかだったら、2番が、なんていうのかな、4番の、シーンを上げる行動をわざわざそこまで安直にラインをつなげないと思ってるから。で、5番に関しても、ここまで3が2接種されている状況の中で、流れをぶった切ってる人物であるから、5番も狼っぽくないってことで、4番ローキテンだと4-1か4-7かなと思ってるけど、
ただ発言単体の内容の中では、正直2番はちょっとおかしいかなと思ってるけど。全プレイヤーの発言が終了しました。これから投票に移ります。私はただの石、私はただの石、私はただの石。投票が終了しました。追放されるプレイヤーは3番の遺言を発表してください。4、9、2、1、6が私に入れて、7番さんが2入れた。7番さんなんで2番に入れるのか、普通にわかりませんけどね。この番目。私4黒で7黒なんじゃないかなと思っております。まあ、4番さん、私の黒ステーは全く飲まなくて、5本に占いたいって。まあ、6、7番さんからもね、クロス飲めるか飲まないかも言ってなかったんで。うん。おそらく囲われてんじゃないかなってと。7番さんの私への発言、狂人への発言だったしか言いようがないんですけどね。まあ、1が狼だったとしたら6隠しろ、把握群れするかって思ったりしますけどね。黒したら黒出るんじゃないかなと思ったりします。うん。4、7なんじゃないのって普通に思いますけどね。はい。9は散り切ってください。お願いします。はい。以上です。夜が更けました。人狼に気をつけてください。夜が明けました。昨夜は1名の方が亡くなりました。2番、4番のプレイヤーが発言します。え？はい、お願いします。いやー、3番さんのその遺言ってちょっとやっぱりおかしくて、7番さんって、ね、潮崎7番さんって2番言ってんのよ。私も7番狂人でこれ診断進路あんのかなと思っちゃったんだけどって思うぐらいちょっとビビったかな。7番さんの動きって霊能の釣り切りいかなくて2番に行っている。2番が噛まれている。ちょっと進路線をもう追わなきゃいけないから7番の動きから見ていってと思っているので今日9行けます。白落ちてるんであればもし3番さんが死んで9が狂人の可能性もあるから今日9行きます。その上で明日、占い精査してほしいかなと思っている。8が1白9番さん時点で、ただ発言の中で、ごめんね5番さん5番のプレイヤーが発言します。9番さんが3番さんが白ということで9番さんメス3番さんが人狼じゃないや狂人ってことで4、8の中に1人いるってことなのかな。で、まあ僕騎士8守ったんですけどこれはぐちゃぐちゃの守りでしたかね。ちょっと今冷静に考えてみてあれって思っているところがあります。まあ狂人出てると思うんで9番さん僕は騎士って分かってくれたと思います。で、そうっすね。で、1番さん白出したみたい。8番さんか。8番さん目線は61が白。4番さん目線は57が白。どうしよっかな。俺もなんか9番さん逆に白く見えてきてるとこがあります。まあそういう作戦なのかもしれないですけど。やばー、ぐちゃぐちゃすぎる。で、まあ囲みしてるんじゃないかなっていうふうに思うんですけど。今日9番さんか。なんかもったいない気もしてきましたね。こうなると。どうせ俺噛まれるんで、もう一日生かして、占いとか見るのもありなんじゃないかなって、違う人をやって、ありなんじゃないかなっていうふうにも思うんですけど。以上っす。6番のプレイヤーが発言します。はい、NNKです。お願いします。4番さんが5番さん出店、8番さんが
1番三四郎白です。まあどうだろうな。5番さんは騎士って出てるんだけれども、2番さんの乗っ取りの可能性っていうのも懸念しなければいけないんだけれども、この盤面上はまあ5番さんなかなか乗っ取りって見えづらいから5番さん死んで見ていいんじゃないかなと思っている感じですかね。まあ今日、まあ、結論から言えば9番さんから行くと思っているかな。よいしょ。乗っ取り、てか、ロラは完遂したいかなって感じですね。48に関してはどうだろうな。4番さんも振動を追う目線も、わからなくはないが、ちょっと怖いよね。4ローだった場合、どうだろう。8ローだった場合っていうのは、ちょっとわかんない。もう一回発言聞いてちょっともう少し考えます。以上。7番のプレイヤーが発言します。81なんじゃないですか。普通に考えて。2番って確か8番が死んでたよね。だけど、まあ、例の出てるか3番以降だった気がしたけど、だから8番なんだよ。で、5番が8番は持ってるけど、8番かまれてないでしょ。まあ、81でしょ。1番占う理由が意味不だしね。5番占ったら4番の方がまだまともだよ。6番だったら、4番噛めばいいじゃん。なんで、まあ、81でしょ。2番噛んでる？俺が？俺、ローラと思ったのになんで噛まなきゃいけないんだよ。騎士っぽい方噛むわ。か、占い噛むわ。俺だったら？8噛むわ。8番が噛まれてないんだから8がいいんですよね。2番は8番怪しんでたからね。まあ、7黒出しても大丈夫っす。はい、7だ、私ね、2番噛むわけないんですね。私2番投票してるからね。狼だと思ってるやつ噛む？噛むわけないっすわ。は、戦いますわ。ということで、81でしょ。6、86だったら、4番でも噛めばいいんじゃないってところもあるしね。まあ、81、86って順番かな。81だと思うけど。1占うってなんか理由があったっけ？みんな5番とか占ってる4番の方がまだまともだと思うんだけど。5番がね、なんか大丈夫かなみんなってから思われてたとこだから。騎士ではまあ疑ってないけど、もう俺、もう疑ってもしょうがないから。まあ、81だと思うけど。まあ、ロラするならロラすれば。まあ、スラするプレイヤーは嫌いだけどね。でもロラ、まあ俺は81だと思うけどね。以上。8番のプレイヤーが発言します。今の7番さんの発言聞いて7番さん方法順番かなって思ってます。はい。方法ね。仮に、3番神の4級ローローとかっていう、世界線もあったんだけど、狂人がどっかに潜んでて。はい。今の7番の発言聞いて、7番は確実に人外だと思ってます。はい。まあ、盤面的にもね、5番が騎士で、1番が白。はい。4番が太鼓。9番の神明はめちゃめちゃ高いと思ってるけど、9番行かせてください。はい。4番狂人の7級ローローっていう世界線もなくはないと思ってるし。かな。はい。まあ、方法4、7ローローだと思ってるけどね。方法4、7ローローだと思ってるけど。4番が、なんだ ?3 が6白打って、俺が6白打つメリットが、囲いのメリットがないって言ってたけども、それって案に、要は、俺に7番を占わせたいための、占わせないための布石かなって今になって思いますね。はい。4ナーローローってないかなってあんまり思ってたんだけども、はい、普通に相方位置は結構1で潜んでるのかなって思ってたんですけどね、白出てて5番が騎士なんで、はい、まあ2番の地紙追ってないし、4ニーローローとかの2番の地紙追ってないですね。はい、7番3試験で48の審議ってそこまでつかないはずなんですよ。はい、7番さんに自ら人外使用してるものなもんですよ。今日9番いきます。9番のプレイヤーが発言します。ほんまですか？1番さん8番釣れますか？で、4番は8番釣れるよね。5番はまあ悩むだろう。
で、7番目線は8番狼だと思ってるから8番釣れる。6番の悩み1番、8番釣れます？1番さん、8番釣れますか？8番さん昨日の発言でもほぼ死んないなって思ったんですけど、2周目の発言。9番に行く理由。3番が狼だった時は相方がいないから9番に行きますって8番さん言いましたよね。9番の新名どこで上がったんですか、8番さん。不思議だなぁ。すごく不思議です。昨日もガッツリ投票も入れてきてますやん。3番さんの狼だった時の相方がいないから9番を釣ると。で、今日の発言では9の新名が高いけど9を釣ると。1番さん ?8 番釣れますか ?1 番さん。8番釣れます？これだけ聞いときます。8番釣りましょう、今日。8番、3番強人です。8番にもし白結果出たらやばいシーンだっただけで、1番さん白置きで考察できるんで、で、6番さんも白だから、47狼軸しかなくなるから、1番さん8番釣れます？ 8 番。釣れないなんて言わないでくださいよ。だって盤面的に8番釣ってもいける盤面で3強人で押してて、あなたが村だったら47狼軸で8新軸とかもあるけど、8番ロジック機能だったとき86はなき。1番のプレイヤーが発言します。あのね、9番の話を聞く前まで8球ロールかなと思ってたんだよねで、9番の発言でその発言が来たっていうことで全く精査がガラッて変わったなと思って、7番に関しては若干視野が狭いかなと思って聞いてたんです。18ロールで固定しちゃってるからね。9番が自分で言ったけども、8番に関しては9番を、9番に投票している。で、9が圧倒的の芯が高いっていう発言に変わってるんだよね。7がそんなに黒く見えていないっていうのもあって、ただ8番が黒だった時に相方が6番になる、6番に関してもそんな黒く見えてないんだよね。いや、8釣りはいいかなとは思うけど、そこについては飲めますよ。ただ8が2世だった時に6番正直見えてなかったんで、いや8キロ6世なと思って聞いてたんだけど、9がその発言をしたかしたか、9が9で逃げ切れると思っている9番どうなんだろうな。俺最後だっけ発言、ちょっときついなと思うけど、いや、とりあえず8番行くはしたら、5番に関してはしっかり4番守ってやって。はい、以上。全プレイヤーの発言が終了しました。これ、その疑いには、どんな根拠があるのかな。投票が終了しました。追放されるプレイヤーは8番の遺言を発表してください。いや、あのね、9番さん、俺が狼だった場合、時の場合に、9番さんが仮にね、死んだったとして、じゃあ相方どこっすか？ 6 番っすか？ 3 が6白打ってて、俺がわざわざ6に被せるんすか？マジで、マジで。5番がキッシュでしょ？ 1 番が俺ついて、俺ずってもいいって言ってるんですよ。9番マジでやめてくんない？ほんと。いやー、これ4番教授7級ロードだったら PP っすね。はぁー。9番が死にかけます。9番死にかけますね。はい。9番から俺黒結果が、俺黒とか言い出した瞬間に9番釣ってほしい。ただ、そうなった場合、ちょっと待って、4級ロールを7強陣とかなんだ、これ。あー、もう。夜が更けました。人狼に気をつけてください。
が明けました。昨夜は一名の方が亡くなりました。9番のプレイヤーが発言します。うん、8番狼やったら6確定なんだよね。4番さん結果、あ、俺白ね。はい。47ローローか86ローローですね。なんで6いってないんだ。4番が、いやー、4偽か、これ。あのね、昨日の投票結果、4番さんちゃんと見てる。ちゃんと見てるんであれば、占いは俺ではないな。6だな。100% ね。7番の目線、6番の目線を借りようかな。4つっても明日は 100% 来るわけで、それでの精査でもいいと思うし、5番さんがどう見えてるかちょっと教えてほしいな。うん。4番の占い先は106だよ。うん。そこの弁明をちゃんとしてね、4番さんね。4番のプレイヤーが発言します。いや、そんな言われなくても分かってますよ。直前まで6だったけど。だから私は1週目の1日目の時点で話をしているよね。3が占い仕様で6を出していて、8がわざわざ人狼で出てきて6に白を打つかっていう話すの。3番狂人目線の私は 8ローで置いていたから、わざわざ8がじゃあ後から書こうかっていうことを考えた上で、ギリギリまで考えて、1がラインを切ったんではないかっていうことも考えて1を占ったら白だった。となると、9が噛まれている、騎士が噛まれずに、霊能が噛まれているっていう時点でもうわかるよね。色が見られたくないってところ。だからもう今日6位って終わります。はい。わかります ?7 白、5白、1白。わかる?もう3級の地で陣が1人落ちている。8番の方も陣が落ちている。あとラス1。残るのは6番さん。だから6番行って終わります。はい。どうしか私は言いようがないよ。なんでって言われても、9番さんがあんだけ1番に圧をかけていて、1番の返答として、もう行かざるを得ないと思っているライン切りかもしれないから1を占った。でも私目線はもう1を占えばもう分かる話。1を占って、ね、残るのは6だから。9番が噛まれている以上。分かる?なんで今日も6行ってください。はい。6で終わります。6を占いでギリギリまで占わなかったのはその理由。それは1日目の時点で話をしているからね。よく思い出してください。6位って終わります。以上。5番のプレイヤーが発言します。はい。まあ、僕は昨日守ったのは4番じゃないんですけど、まあ、ワンチャンかけて次はいい守り先は言わないんですけど、4番さん死んでも、まあまあまあいいかなっていうふうに思っちゃいました。で、どうしよっかな。でも僕は4番さん結構白いなっていうふうに思ってるんですよね。まあ守り先から見てなんですけど、まあ僕をちゃんと占ってくれた2日目っていうのもありましたし、ちゃんと数字を取ってる占い方をしてるのかなっていうふうに考えました。なんで、まあ4番さんを白と置いて、まあ6番さんでいいんじゃないかなっていうふうに思います。6番さんやって、で、6番さんやってもまあ、この時点で、いや、ローローは残ってないんじゃないですかね。ああ、でも、それを考えると4番さんでもいいのか。わあばあ。6番のプレイヤーが発言します。NNK です。お願いします。私釣りは絶対に飲めないです。4番さんの偽が確定してるんだけれども、これって47ローローだった場合、2P になる、負けになるから絶対飲めない。結局なら絶対4番さん行ってください。で、明日、6、7の精査してもらえばいい。若干、なんかもうよくわかんなくはなってきたけど、5番さんってなんで9番さん守ってないのってちょっと思ったんだけど、そこに関してはどうなのかなってちょっと思っています。まあでもそこの世界線も追い始めたら、どうしようもないので、まあ置いとく。でも、5番さん、4番さん行く。なんでさ、今、4番さん新っぽいけど、心っぽいって言ったのか。で、私に行くっていうのか。まあ、1番さんは一応、隠しろになるんだね。1番さん隠しろ。47か。
でも、馬さん強人の8番さん真の37とかもありえんのかな。ちょっとわかんなくなってきたな。3797。でも3番さんが7番さん釣りをしてたところ。あ、ちょっとわかんなくなってきた。でも今日絶対4番さんに行ってください。以上。7番のプレイヤーが発言します。4-5-6-6という、だったらもう無理だろうな。2番がなんか騎手つかず発言した。なので4-5-6-6じゃないんだったらまあ5が新騎手なら6位って終わんなかったら4っていうだけの話なんだけど俺して。もう4番は多分5番疑ってたよね初日。で5占いして。まあ1か6どっちでもいいってことだよね。5を新と置いたら。8番って俺初日疑ってたのになんで1だったんだろう。え、俺は聞き漏らしてんのかな？一番をすごい疑ってたっけ？で、漏らしてんなら俺のミスだろうね。なんか、俺を疑ってるはずなのになんで隠し路作らないんだろうなと思って。四番が5疑ってたのは聞いてたんだけど、8は1って疑ってたっけ？聞き漏らしかな？な、俺も疑ってんな、8番って感じになったんだよ。だ、なのになんで俺裏は直らないんだろうって思ったからもうしょうがないんじゃない？ああ、まあ、4-5-6-6だったら負け。6番に今日行くけど。で、終わんなかったら、4番が5番にいる。狼が。まあ、2番が乗っ取られたらもうしゃあないって考えたら、6位って4って流れだね。そうなったら、新郎だったってこと？新郎か。狂人誰だったって話なんだけど、そうしたら。まあ、6で終わるんじゃない？いや、なんで俺疑ってて隠し路見せたら新名だって上がるのにね。っていう、もうしょうがないんじゃない？もう8番が。全プレイヤー。その疑いには、どんな根拠があるのかな？投票が終了しました。追放されるプレイヤーは、ゲーム終了。村人陣営の勝利です。9番強人なの？